が傾いてきちゃったんで、さっさと設営しないとやばいんで、早速やっていきたいと思います。
おはようございます。朝です。時刻は全然見えん。4時22分です。私にしてはすごく早起きだと思いでしょうが、一睡もしてません。今日はね、全然なんか寝れんくてね、映画2本見て、YouTube がっつり見てました。なんで寝れなかったんだろう、珍しいな。いつもよりお酒も飲んじゃったよ。どうにも寝れそうにないので、もう今日は起きようかな。以上です。コロナの影響でできなくなってから今日が初キャンプでした。いろいろ時間がなかったっていうのもあるけど、とりあえず久しぶりすぎてなのか全然寝れなかったから、あれって感じ。私がキャンプっていつも結構爆睡しちゃうんだけど、家よりもよく寝れるんだけど、今日は全然だったな。とりあえず早いけど、これ以上いたら雨降ってきちゃうんで帰ります。でも久しぶりに焚き火とかも外でできてすごい楽しかったです。来週は雨予報だからどうなるかまだわかんないけど、天気いけそうだったら行きたいと思います。夏になったらね、いろいろもっと行きたいところあるんで、すごく楽しみにしてます。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。